毎月生まれ続ける新作ホラー映画たち、その全てを一挙紹介。皆様が見たいホラー映画はございますか？皆様こんばんは。 MBD 案内所運営者のミミカモーフと申します。本日は2024年8月公開の最新ホラー映画情報を一挙紹介いたします。本動画ではこちらの内容をお送りいたします。中には先んじて拝見させていただいた作品もございますので、ぜひとも最新映画をチェックする参考になれば幸いです。では早速1作品目からどうぞ。20年前、少女失踪事件が起きた村、現代の魔女狩りが今始まる。人里離れた村で暮らす姉妹は、母親の虐待から逃れるため入り込んだ森の中で恐ろしい事故に遭ってしまう。20年後、消息を絶っていた姉はある出来事をきっかけに村に帰ってくるが、彼女を受け入れる者はおらず、夏至祭が近づく中、過去のトラウマと対峙する姉に対して村人たちは疑念を募らせていき、やがて彼女を魔女と疑って迫害するようになる。現代の魔女狩りを描く民間伝承や民族的で古い文化に縛られるホークホラーの最新作。虐待や閉鎖的な村での脅迫的な因習からの迫害をテーマにした今作。ホラー映画界隈では悪魔に並び隠れた人気を誇る魔女を題材にしており、どちらが正しいのか疑心暗鬼になることが多い魔女ホラーは怖いだけではなく、胸クソの悪さや窮屈さを共存させることが多いため、今作でもそういった要素が楽しめ、ビジュアル的にも牧歌的かつ芸術的で妖艶な魅力を感じる作品だと予想しています。そんな今作の映画予想はこちら。映画ステータスは特に胸クソ度と緊張度が際立つ作品と予想され、びっくりなどで脅かされる緊張感よりも、緊迫した空気の中で主人公が窮地に立たされ悲惨な出来事に苛まれる不快感が強いのではと思われます。わかりやすいグロ表現があるかは不明ですが、魔女系は儀式や赤子に忍び寄ることが多く、動物の死や赤子の煮えなどに対する視聴前の注意やセクシャルな要素が含まれる可能性があるため、苦手な方はご注意ください。私は邪悪な儀式もセクシャルな要素も芸術的に描くのであれば、そういった作品は好きなので、暗く怪しく美しい、そんな作品を心から期待しています。ナイトサイレン呪縛は8月2日からヒューマントラストシネマ渋谷、池袋シネマロサ、シネマート新宿ほか全国公開。全世界に存在する飲酒の恐怖をぜひお楽しみください。ありきたりな日常、その中に潜む身近な悪夢。おぞましいながらも清々しい最新韓国映画がこの夏公開。ソウルでは女性を狙った殺人事件が連続して発生し、世間を騒然とさせていた。ある日、マンションで一人暮らしをしている女性のもとに火災報知器の点検をしに来たという中年の男が現れ、ズーズーしく家の中に入ってくる怪しげな男に不安を覚える一方、また別の場所ではデートアプリでマッチングした相手と待ち合わせをしていた女性のもとに思いもよらない人物が現れる。この一見すると無関係な二つの出来事はやがて交差し、予想外の結末へと向かっていく。こちらの映画はいち早く拝見させていただきました。絡み合う奇妙な運命が登場人物たちの日常を一転させ、予想不可能な事態を巻き起こす様を描いたスリラー映画。ちなみにですが、先ほどお話ししたあらすじの内容、正直これはあんまり関係ないというか、もっと複雑に絡み合うシナリオというか、どちらかというと複数の登場人物の日常の中の残酷な現実と日常に潜む恐怖をミックスさせた作品で、全てが全て絡み合うというわけではなく、同じ日常を生きる一つの世界での人々の営みを描いた作品となっていました。そんな今作の映画まとめはこちら。映画ステータスとしては一つ一つの要素が抜きん出た作品ではないのですが、普通の日常も悲惨な日常もどんな日常でも全てがどこかでつながりのある日常であり、そこにどんな残酷な真実があっても日常は回り続ける。スリラー映画としては特殊な独語感を持つ作品であり、見終わった後もどのような結末であれ、どこか清々しい気持ちになる不思議な作品で、日々の生活の穏やかさを噛み締めたくなるような映画でした。しかし、そうは言うものの、結構コミカルな雰囲気で物語が展開されるため、映画というよりも短編ドラマのような雰囲気で気楽に見れる反面、刺激は少し物足りないのかもしれません。まあホラージャンキーの刺激が足りないはあまり信用できない言葉かもしれませんが。ニューノーマルは8月16日から新宿ピカテリーほか全国公開。様々な日常から自身の日常を振り返るのも面白い特徴的な韓国スリラーをぜひお楽しみください。
目的地は南国リゾートのはずだった。落下高度最大級、高度2万フィードから底なしの深海へ。深海で待ち受けていたのは恐怖の人食いザメだった。南国メキシコのリゾート地サボへと向かう旅客機、機内には恋人や友人たちと卒業旅行に向かう女子大生や大好きな祖父母との3人旅行で出かけた10歳の少女、彼氏との同性婚を夢見る CA たち、それぞれの理由や事情を抱えた乗客や乗員たちが乗り合わせていたが、飛行中に鳥がエンジンに激突した影響で機体は高度2万フィードから墜落し海底に沈んでしまう。生き残ったのはわずか7名。そして彼らが生き延びられる場所は機内のエアロックただ一箇所だけという極限状態で、生存者たちは襲い来る水圧や酸欠、そして人食いザメという恐怖に直面していく。今月も来ましたサメ映画枠。今回のサメは比較的真面目なサメ。飛行機が落下し深海に水没、酸素が減り続け水圧に押し潰されながらの極限状態の中でダメ押しの人食いザメという逃げ場のない状況を描いたサメホラー。ヘンテコザメではなく極限の環境にサメを加えたタイプのサメ映画で、それでもまあ飛行機がこの高度から落下したらどうやって機体が大破せず安全に沈没していくのかなどを突っ込みたいところはありますが、細かいことは置いといて、水中の恐怖や人間の揉め事、そしてサメという分かりやすいピンチをまずは楽しみましょう。そんな今作の映画予想はこちら。映画ステータスから緊張感が特に際立つ作品だと予想され、トンチキなサメ映画が多い中で今作は手に汗握るサメが楽しめることでしょう。そしてサメ映画は人が食われる映画ではありますが、大体サメに食われて死体がなくなることから中途半端に人間の部位破壊がなされず、比較的グロさは控えめなことが多いため、グロが苦手な方でも見やすいかもしれません。びっくり要素もありそうではありますが、悪質な脅かしというよりも志村後ろ的な少しギャグっぽい感じにも思えるので、不快な思いは思いのかしないのではないでしょうか。エアロック海底緊急避難所は8月16日から新宿ピカデリーほか全国公開。やっぱり夏といえば海、そしてサメ。ごちゃごちゃ言わずにサメを見ましょう。日本初、子供競争降臨。やがて街はトウモロコシと子供だけになる。狂気のカルトホラーついに公開。トウモロコシ畑が広がるネブラスカ州の小さな田舎町ガトリン。ある日、アイザックという名の少年にトウモロコシの神が舞い降り、彼は子供たちの教祖となる。アイザックは手下の子供たちを率いて大人狩りを始め、町の大人たちを次々と惨殺し、やがて子供たちとトウモロコシだけになったガトリンに、青年医師とその恋人が迷い込む。日本では長らく未公開のままだった今作が、今年の8月に 4K 版にて劇場初公開。シャイニングやイットの原作者である、ホラー小説界の帝王スティーブン・キングの短編小説を映画化し、トウモロコシと子供という不思議な要素をミックスし作られた独特のカルトホラー。スティーブン・キングの作品にはとにかく子供を題材にした作品が多く、今作もその例に漏れず子供が中心にあるホラー作品で、どこか最近の流行の田舎ホラーにも通ずるテイストの古い質感も相まって、子供の不気味な表情が不穏な空気を醸し出しています。しかも子供が狩られるのではなく被害者が大人というのもユニークで、どうやって子供が大人を狩るのかも大変興味深いですね。そんな今作の映画予想はこちら。映画ステータスからカルトホラーや飲酒的な胸クソさ、狂気に満ちた子供など不穏な要素が満載で、儀式の生贄として残虐な行為が行われる可能性もあり、古い作品なのでビジュアルとしてはそこまでグロくはないのではと予想していますが、それでもビジュアルはともかく行為自体は残酷で胸クソの悪さを与える作品になるかもしれません。こういった点が苦手な方は一応注意が必要かも。チルドレン・オブ・ザ・コーンは8月16日からシネマート新宿、シネマート心斎橋ほか全国公開。狂気のトウモロコシ子供競争。字面に似合わずヤバそうな作品。ぜひご期待ください。崖っぷちの炎上系配信者がついに手を出す禁断の企画。炎上系配信者として人気を集めていたショーンだが、過激すぎる企画が原因でアカウントを停止され、スポンサーやファンから見放されてしまう。配信者として全てを失ったショーンは名誉挽回をかけた企画として、ある廃墟でのライブ配信を決行する。深い森の中に佇むその廃墟は、かつて何人もの住人を死に追いやったと言われる、曰く付きの館だった。ライブ配信を盛り上げるために館内を荒らし回り、視聴者のコメントに煽られて挑発的な行動を繰り返すショーンは、やがて触れてはならない何かを呼び覚ましてしまう。みんな大好きバカ配信者がひどい目に遭う因果応報ホラー。
カメラ視点で繰り広げられる死の館探索、予定調和のようにバカをして怖い目に遭いひどいことになる、一番ホラー映画で笑えるタイプの映画。出てくる怪異は犬の頭が腹から生えた少年やゾンビのような幽霊とどこかクリーチャー味のある奴らで、カメラ視点の恐怖と怪異のビジュアルから大変期待の持てる新作ホラーです。そんな今作の映画予想はこちら。映画ステータスからびっくり要素とそこそこグロいビジュアルの怪異、かなりオーソドックスに怖がらせるホラー映画ファンの主食のような映画と予想しています。またバカがひどい目に遭うと胸も痛まず気分よく楽しめるので、クソ人間ボコボコ映画という点でもやはりホラー映画好きの大好物といった期待の塊のような映画でしょう。胸クソ悪い展開や残酷な動物虐待などはあまりなさそうですが、動物霊が出る可能性もあるので一応苦手な方はご注意ください。デッドストリームは8月16日、新宿シネマカリテほか全国公開。ホラー映画好きはとりあえず見てみたい因果応報系ホラー。個人的にかなり好みのクソ人間大惨事が楽しみで仕方がないです。こんな面白いホラー映画があっていいのか。怖い、爽快、超おもろい。現段階今年ベストの最高ホラー、ついに公開。念願の一戸建てに引っ越してきた神木家。夢のマイホームでの生活がスタートしたのもつかの間、どこからか聞こえる奇怪な笑い声とともに家族が一人ずつ死んでいくという異常事態が発生する。神木家を襲う恐怖の原因はこの家に住み着く少女の霊さゆりだった。そして一家の長男のりおの前にもさゆりの影が近づき、のりおはパニック状態に陥るが、そこへ認知症が進んでいるはずの祖母春江がはっきりと意識を取り戻し参上。あれを地獄送りにしてやると力強く言い放ち、のりおと祖母の家族を奪ったさゆりへの復讐戦の火蓋が切って落とされる。はい、語ることなし、解散。白石監督の一人勝ちです。こちらの作品もいち早く拝見させていただきましたが、もはやここまで面白いとなんかもう悔しくなってきます。幽霊や怪異をバカにすることなく、人間の良さ強さが感じられる元気になれるホラー映画。ホラー映画が苦手な人にもぜひ見てほしい。ホラーの奥深さ、人間と怪異の存在の対比、すべてがとにかく最高です。そんな今作の映画まとめはこちら。斬新ではあるが、キテレツではなく、一本強い芯のある作品で、ホラーらしいグロテスクなシーンやびっくり演出、怖い瞬間も丁寧に作られており、その上で痛快、人間の強さを感じる、幽霊一人勝ちの陰湿な嫌がらせばかりが目立つホラー映画界隈の中で、しっかりと人間も素敵に描いた作品ですので、ホラーに対する抵抗感など金繰り捨ててごちゃごちゃ言わずにまず見てほしい。本当に今年一番になり得る可能性が一番高いマジの最高傑作です。さゆりは8月23日全国公開。とにかく見ろ、黙って見ろ、後悔はしないはずです。箱男、それは人間が望む最終形態。全てから完全に解き放たれた存在、それこそが箱男。段ボールを頭からすっぽりとかぶった姿で都市をさまよい、覗き窓から世界を覗いて妄想をノートに書き記す箱男。それは人間が望む最終形態であり、全てから完全に解き放たれた存在だった。カメラマンの私は街で見かけた箱男に心を奪われ、自らも段ボールをかぶって箱男として生きるが、そんな彼に数々の試練と危険が襲いかかる。パッと見劣化版スネークのような珍妙な作品、作中にはまるでガンダムのコスプレのような箱男同士の決闘など、どう見ても B 級おバカ映画感がある今作ですが、その姿からは想像もできない箱の中から見える人間の姿や本来の人間の理想など、かなり複雑な世界が広がる作品に思え、不思議な魅力を放つ異色の映画。あくまで予想ですので実体はまだ箱の中ですが、この映画の存在感は異常なほど強い魅力を持っていると感じました。そんな今作の映画予想はこちら。箱男という斬新なコンセプト、キャラクターから異常に引きつけられる映画で、グロテスクな場面やいわゆるホラー的な映画ではなく、どちらかというとスリラーに近い作品と予想しており、胸クソの展開よりも人間の在り方などを考えさせられる作品に思えました。かなり未知数の作品ではありますので、まずは興味を持った方は阿部公房の原作を読んでみるのもありかもしれません。箱男は8月23日全国公開。いつも箱に入ったような生活をしている私たちも、この日は映画館という大きな箱に向かってみるのも一興かもしれませんね。
韓国チアクさん。1980年の不可思議な死体遺棄事件。それはいつしか風化し、今や都市伝説として語られている。1980年、登山客と見られる男性の遺体が発見されて以降、毎週バラバラに切断された遺体が発見されたという韓国チアクさん。犯行に使用された道具や被害者の情報などは全く明らかにならないまま、事件は迷宮入りしてしまう。事件は本当に起こったのか、今は都市伝説として語られている中、そのことを全く知らないマウンテンバイクサークルのメンバー5人がダウンヒルを楽しむためにチアクさんを訪れてしまい、そんな彼らに数々の不可解な現象が襲いかかる。韓国の都市伝説を題材にしたホラー映画、そんな都市伝説の残る千秋さんに何も知らない大泉くんよろしく、ダウンヒルに訪れた若者5人が気軽に肝試し感覚で触れてしまい、とんでもないことになってしまうというどこか間の抜けた雰囲気もありますが、そもそもの都市伝説であるバラバラ死体遺棄事件が非常に恐ろしく、間抜けな若者が少し霞むほどのある意味展開としては王道の作品なので、比較的シンプルに恐怖を楽しめる一番今月の中で安心感のある作品なのかもしれません。そんな今作の映画予想はこちら。映画ステータスからオーソドックな作品と予想し、バラバラ死体遺棄という内容からグロテスクな作品のように見えますが、予告編を見た印象、どちらかというと心霊系に近く、カメラやビデオなど映ってしまった系からどんどん登場人物の日常を侵食してくるタイプではないかと考えています。また最近の韓国ホラーは比較的びっくり要素が多く、心臓に悪い作品が多い印象があるので、今作もびっくりが苦手な方には注意が必要かもしれません。千秋さんは8月23日からシネマート新宿ほか全国順次公開。韓国の最強都市伝説をぜひともこの夏に体験いたしましょう。その雨は全てを溶かし尽くす。異常な猛暑に見舞われたフランスの上空に不気味な雲が現れる。それは南米に壊滅的な被害をもたらした人間や動物のみならず、車や建造物までも溶かしてしまう恐ろしいものだった。酸性雨はあらゆるものを焼き尽くすように溶かし、大勢の命を奪っていく。フランス全土が大混乱に陥る中、凄まじい群衆パニックと高濃度酸性雨のさらなる恐怖が待ち受けていた。自然災害系の世界崩壊シナリオ的サバイバルスリラー。昔は酸性雨に打たれるとハゲるだとか言われていましたが、小学生が誇張して怖がるようなレベルの超強力酸性雨が降ってくるというありそうであまりないシチュエーションを映画にした今作。視覚効果や緊迫感が特徴で、逃げ場のない絶望が楽しめる作品ではあると思うのですが、予告を見た印象を思いのほかそこまで溶かしてはいなさそうで、派手好き刺激中毒のホラーバカの私としては、もっとドロドロに雨に打たれて溶けまくる人体も見たい一方、あくまで現実的な酸性雨として今作は描いているようにも思え、リアリティのある手堅い作品なのかもしれません。そんな今作の映画予想はこちら。今まで酸性雨の映画はなくはありませんでしたが、数は少なく、斬新さは非常に今作の特徴だと感じました。またグロテスクな表現ではなく、現実的な方向で異常な自然災害の恐怖、極限状態を表現した映画であれば、グロすぎる表現が苦手な方でも楽しめる作品なのかもしれません。あとは動植物の死ですが、人だけではなく全てに降り注ぐ雨なら動物の被害も例外ではないと思えますが、人自体もそこまで残虐に溶かしてはいなさそうなので、そこであえてペットなどを出してペットを溶かすシーンを入れるとも考えづらく、あまりそういった残酷なシーンは含まれていないのではないかと予想しています。アシッドは8月30日東宝シネマズシャンテ他全国公開。今年の夏、楽しかった方もそうでなかった方も、致死率 100% の高濃度酸性雨で夏の思い出ごとドロドロに溶かし尽くしましょう。バーチャル百鬼夜行、穢れ。ということで、本日は8月公開の新作ホラー作品を一挙紹介してまいりました。気になった作品はございましたでしょうか？私もまだ未視聴の作品もございますので、公開され次第見に行こうと思います。また気になった作品などございましたら、ぜひコメントしていただけますと幸いです。それでは本日はここまで。お付き合いいただき誠にありがとうございました。